YouTuber の皆さんはもうとっくにご存知のことだろう。2月からショート動画が本格的に収益化されるということを、我がチャンネルでもそれに向けてストックを溜め込んでるわけだが、今週のスーパーヒーロータイムまだです。1分で見れるという手軽さから認知度を高めるためにも役立つショート動画、黒橋チャンネルでもたびたび投稿しているわけだが、今回はその中からベスト5の動画を集めてみたぞ。それでは第5位の動画から。どうぞ。カイザリアのよくわかる解説。金食い虫ことガタキリバコンボの予算問題。仮面ライダーオーズに登場するガタキリバコンボは分身能力を持っており、それらを CG 合成によって動かしている。だがこの分身はみんな別々の動きをしている。一つ一つの動きを撮影後に CG 合成されており、普通に同じ動きの分身を生み出すよりもはるかに手間も予算もかかる。具体的に言うと分身させるだけで約1000万トフ。これは1話分の予算の半分から3分の1と言われている。しかも初登場の再分身してから戦闘終了までの時間は約1分。その1分登場させるだけでそれだけの予算を組んだ。当然頻繁に登場させるわけにもいかずテレビ本編の出番は2回、その分劇場版含めた外伝では出番を多くもらっている。ただ同じ動きをしていたりとある程度予算を抑えるために試案しているのが伺えるな。一部ファンの間では1000万イコール1型キリバという特有の単位が用いられているとか、なおウルトラマンネクサスは1話で1型キリバだったらしい。型キリバ云々よりネクサスの予算が少なすぎる。第5位は16万6000再生、カイザリアのよくわかる解説、金食い虫型キリバの予算問題、の動画でした。アルティメットリバイスの分身からひねり出した動画だった。なお肝心のアルリバの分身は1回しか使用しなかった模様。ネクサスの予算問題の赤柄さを感じる動画ですね。つぶらやの暗黒期だったからな。続きましては4位の動画、どうぞ。ホーリーライブってさ、不遇だよな。オルテカデモンズとギフテリアンとギフジュニアくらいしかまともに買ってないしな。最近なんか変身した瞬間変身解除させられるは散々すぎるだろ。大事の焦りもあってしばらくは続きそうだよな。カゲロウ復活したりしないもんかね。登場時のエピソードがそれなりに人気な分もう少し活躍してほしいところ。ふん、いいじゃないか。一応活躍ができただけありがたいだろ。その声は、ドラグブリア誰だお前。俺なんて考えも減ったくれもなく登場して初変身で変身解除させられたんだぞ。しかもその後特に活躍もなく、目玉のライオンモードなんてほぼ使われないわ。1話の中で何回も変身解除するわ。これが本当の不遇ってやつだ。さすがは経験者。言うことが違う。セイバーはそこら辺含めて色々問題ありだったよな。てか本当に誰？第4位は16万9000再生、ホーリーライブ不遇問題。の動画でした。結局最後まで不遇が覆されることはなく、ところで我と同じ声のあやつは何だったんだ。もしかしたらまたどこかで出てくるかもしれないぞ。続いて第3位の動画、どうぞ。これまでのギーツのあらすじ、1話、いきなりのラスボス戦からの恐竜ブルー速攻退場。その後ギーツがラスボス撃破して世界観の説明完了。2話、主要人物勢揃いからのペンギン退場。3から4話、ゾンビゲーでパンダ退場。なおオープニングで脚本の無慈悲さが露見。5から6話、バッファツンデレ発覚、神経衰弱で羊脱落。7から8話、缶蹴りゲームでタヌキの過去判明。からのまさかの語り部タヌキ脱落する衝撃。9話、卵からモンスター帰ってラスボスワンパン KO ギーツ勝利。からのゲイマスの正体判明。10話、新大会開催からのオタク女子のヤギ退場。猫、謎の途中参戦。11から12話、敵怪人ライダーになる。フクロウじいちゃん頑張ってタヌキ戦線復帰。13話から14話、ベルトイストリゲーム、ゲイマスゴリック、ジャックオーランタン運営を裏切りからのゲイマス乱入で洗脳。まさかまさかのギーツ脱落。15話、ラスボス戦でバッファ退場、からのドン引きレベルの対策でギーツ復活。16話、ゲイマス乱心でギーツフルボッコ。強制自爆されたパンクロッカー、タヌキ、ようやく馬鹿して最終的にゲイマス退場。そして福山参戦、第3位は20万再生、1分で語る2022年の仮面ライダーギーツのあらすじ動画でした。黎明編から暴虐編ラストまでのギーツの物語を端的にまとめた動画ですね。簡潔ながらまとまっていると意外と好評を得ていて、ごく最近の動画ながらベスト3に入りました。ライダーの名前をほとんど動物で言ってるのはなぜだ。それでは第2位、どうぞ。ある日ある場所、暴走フォームのアイテムたちが集まっていた。なあなあメタクラよ、なんだよ恐竜メダル、暴走をヒロインが辞めるっていうのは定番。そう思わないか。確かにな、俺もヒロインが動いてくれたおかげで克服したし、俺もひなちゃんがいたから正気を取り戻したからな。僕もヒロインのおかげで暴走止まりましたよ。オーデッドヒート。やっぱヒロインの力は偉大ですよね。まさか飛び蹴りで止めるなんて。ヒロインの力、物理、いやでも俺なんてひなちゃんに抱きしめられてるわけだし、一番役得だったのは俺だな。まあ手を握ったりするのは定番だけどよ。ふん、俺だってヒロインと肉体的接触はしたぞ。お前はハザードトリガー。お前そんなにヒロインと絡み合ったか？いつも絡んでるじゃないですか。感情イコールヒロイン説やめろ。普通にミソラの体の一部を握ったことがあるってことだよ。そこだけ聞くと微妙に卑猥だが。
ちなみにどこに触れたんだよ。首。殺しにかかってるよね。さすがはトラウマ。第2位は35万再生。暴走を止めるのはやっぱりヒロインだよね。の動画でした。暴走フォームのアイテムたちが集うというシュールというか恐怖な光景、というか声完全に僕たちでしたけど。コメントにはレドルさんの暴走部じゃねえかという声がちらほらあったな。レドルさんってのはピクシブやツイッターで特撮の漫画を投稿されてる方で、その中に暴走部と呼ばれる暴走フォームのアイテムが集う部活がある。それをイメージした人が多かったようだ。俺も出来上がった動画見てどっかで見たことあるって思ったわ。だがシュールな動画でオチもあることから評価は高いぞ。現に3位とは15万もの差をつけているのだからな。だが1位の動画は他の追随を許さない圧倒的な差をつけている。それで波動ぞ。ウルトラマンで間違われやすいこと。スペシウム光線の構え、本来の構えは右腕を立てて顔側に、そこに左腕を敵側に向けた状態で垂直に重ねる。大体手首同士を重ねて十字にするのがポイントだが、よく知らない人は L 字の状態になったり、構えが左右逆になっていたり、腕の前後が逆になったりする。まあ最近じゃ L 字で打つ光線技が増えてるから間違えるのはわかるけどな。ちなみにスペシウム光線がこの構えになった理由は、当時の技術では光の線を一本一本書いて表現するしかなく、撮影の際にはある程度固定されたポーズを維持しなければならなかった。その点で十字に組むのが最適だったらしい。今じゃ CG でいくらでも表現できるからな。作品に歴史ありなのぜ。ところでスペシウム光線って光線技の基礎らしいが、基本技だけで強いマンニーさんって何者？そりゃお前基礎を磨きに磨き上げた歴戦の猛者ぞ。それくらいお茶の子さいさいってもんよ。鍛えまくった結果年々大胸筋が発達するし、敵の攻撃すら弾く肉体障壁なんだよな。というわけで第1位は圧巻の54万再生。ウルトラマンで間違われやすいこと。スペシウム光線の構えの動画でした。2位との差はなんと19万。圧倒的ですね。投稿してすぐの頃はそこまで伸びてなかったんだよ。だが新ウルトラマン効果か。しばらくしたらぐんぐん伸びていって、気がついたらこんなになってたんだ。今やショート動画どころか、チャンネル内の動画で一番の再生数になってるぞ。さあベスト5の発表が終了しました。今回紹介した以外にもいろんな動画はあるから、ぜひ見てくれよな。ところでウプ主、今週のスーパーヒーロータイムまだですか？